優しい風の吹く伊豆の夏。お祭りは好きですか？真夏の伊豆は毎週どこかでお祭りの音がします。水面の上を走るざわめき、遠くからドンドンと轟く太鼓の音、かすかに聞こえる盆踊りの歌声に、おみこしを担ぐ気合の掛け声、沖に浮かべた船から上がる準備開始の花火の合図。子供たちは週の後半になると、今度の週末はどこでお祭りがあるのかをみんなで報告し合って出かけていく先を決めるの。毎年浴衣を新調するのはぐんぐん背が伸びていた頃からの習慣。今はもう去年の浴衣でも着られるけれど、でもやっぱり夏は新しい浴衣が欲しくなるわ。張りのある真新しい紺地に袖を通すと、いつだって胸の膨らむ心地がするの。金魚すくいや当たりくじに胸をワクワクさせていた頃はもうとっくに過ぎたけれど、やっぱりこんな年になってもお祭りってなんだか心を躍らせるのね。だからこんな時は隣に誰かがいてくれたらいいなって思うの。一緒にこの気持ちを分け合ってくれる人が。そんな相手に妹のルビーじゃやっぱりつまらないから、もしあなたがお祭りが好きだったら、伊豆のお祭りを一緒にどうですか？浴衣の着付けは私がして差し上げます。